ひえっす。ペルソナ5の奥村パレストンでもないっす。昼休憩が食べ物を飲みましょうとかヤバすぎるっす。とんでもないブラック企業っすよ。ということで皆さんこんにちは。ホムホム相談室長の川星穂村っす。どうもよろしくお願いしますっす。ところで皆さんはブラック企業に就職した時あるっすか？この事務所は大丈夫っすけど、黒獅子重工とかヤバいっすからね。注意してくださいっす。おや、お客さんっすね。今回は誰っすかねー。どうぞ入ってくださいっす。ブラック参上。うわーっす、マジのブラックが来たっす。まさかその姿でやっていくんすか。やりにくいよね。解除。これでいい。あら、中身は可愛い女の子っすね。それで、今回はどうしたんすか。今回は私。ブラックについて考察してほしいの。ブラックは何者でどのような人物なのか、考察してほしい？なるほどっす。確かにマオちゃんはパワポケシリーズにたくさん登場しているっすからね。シナリオでもとても重要人物になっているっす。それじゃあよろしくね。了解っす。この川星穂村にお任せっす。それじゃあ開始っす。それではこれからブラックとは何者なのかを考察をさせていただくっす。ブラックとはパワポケ7で初登場したキャラクターで、ポケレンジャーの中で唯一知識や個性、ポリシーを持たずに誕生。ヒーローのレッドから特別視され優遇されており、そのためか他のヒーローと折り合いが悪く、特にピンクに嫌われている。ヒーローの役割としては、情報収集担当。自身の体を透明化する能力を持つっすね。ただ下のヒーローとは違い花丸高校の野球部に入ることはないっすね。ところでヒーローって何？ヒーローはパワポケ7の花丸高校の野球部員たちの試合に勝ちたいという願望の力で呼び出された存在であること。ヒーローたちの外見が主人公7が子供の頃に24色のクレヨンで描いた24体の落書きそのものっす。つまり野球部員たちの願いの力で登場したのがヒーローっすね。人間の思い込みや願い、妄想などの心が現実に形を成したものを具現化と言うんすけど、それについては後日詳しく説明させていただくっす。つまり、人の願いによって生まれたのがブラックってこと。まあそういうことっすね。それじゃあこれからブラックの中の人物、芹沢真央について説明させていただくっす。ついに私の説明。真央ちゃんの初登場はパワポケ7。パワポケ7では彼女候補の一人として登場。ただしパワポケ7では隠し彼女として登場したんすよ。確かポイントで解放できる彼女だったよね。黒髪で、小柄な体型。神出鬼没で、何を考えているのかわからない。世間知らずなのか、気候が目立つっす。ちなみに鳥より猫が好きらしいっす。登場した時から猫をかばってトラックに惹かれる、運び込まれた病院から自力で脱走する、屋上から木の上に飛び降りるなど、主人公、7、の度肝を抜くような行動を見せるっすね。普段は無口だが新婚は優しい女の子で、主人公、7、によると、なんとなく放っておけないような気にさせる雰囲気を持っているらしいっす。ちなみにかばった猫には、すき焼き、という名前をつけて飼い始めたっすね。すき焼き。かわいい。すき焼きって、独特なネーミングセンスっすね。いい名前でしょ。はいっす。それではこれから魔王について詳しく紹介させていただくっす。先ほども説明させていただいた通り能力は、自在に姿や気配を消す。ただし見えなくなるだけで、物をすり抜けられるわけではなく攻撃されればダメージは受けるっす。ちなみに必殺技は暗黒絆流星落とし。パワポケ7でピンクと戦った時にこの必殺技を放つんすよね。ピンクを一発でやっつけたよ。芹沢真央という名前ももちろん本名ではなく、由来がしっかりとあるんすよ。マオちゃんは新選組の本を読んでいたことから、新選組の大使、芹沢かも、から名字を取ったと思われるっす。名字はわかったけど、名前の由来は？名前の由来は猫の中国語、北京語、読みからマオ、という名をつけたと考えられるっす。中国語の猫の名前。猫は好き。この名前を決めたのは主人公と初めて出会った時に決めた名前で、最初は近藤勇と名乗ったため、嘘だろうと突っ込まれていたっす。なお、スタッフ側がなぜ芹沢かもを選んだのかは、名前を決める時期に放映されていた NHK 大河ドラマ、新選組。
が芹沢鴨暗殺会だったから、とのことっす。それでこの名前なの。ちなみにブラックの真の姿というのは、ダメージを受けると真央ちゃんの姿に戻ることから、人間の姿が本来の姿だと考えられるっすね。実際にパワポケ12では人間の姿の方が本来の姿であるとピンクが語っていたっすね。この姿が本当の姿ってことなんだ。無知であるがゆえに、自分たちの存在意義や、レッドたちが行おうとする正義、と現実のズレに苦悩することになり、主人公、ナナ、に自分の正体を言いあぐねていたのも、そこから自分の存在に確信が持てないからであった。このことは最初に彼女が読んでいた本にも現れており、正義、革命、を守るための非常手段として、悪、恐怖政治、を行った、マクシミリアン、ロベスピエールの伝記と、砂漠派、として、正義、を掲げ、悪、倒幕派、を粛清して回った、新選組の本を読んでいた。ロベスピエール、新選組両者に共通するのは、正義、のために、悪、を倒す力を行使していた存在、であり、レッドイカポケレンジャーたちが、自らが、正義、足らんとするために、ワルクロダン、という悪、を用意し、それを倒す力を行使する、という方針に似た存在であった。この二者から自分の存在意義を探ろうとしていたということが伺えるっす。ヒーローとは何かの葛藤を私から見ることができるのね。じゃあ真央ちゃんはどのようなヒーローを目指したのかという疑問が出てくるっす。これは、偶然聞いた黒田のアメコミにおけるヒーローの輪から、レッドたちのような悪の組織に対抗する存在としてのヒーローとは違う。より身近な脅威から人々を救うボランティアとしてのヒーローのあり方を知ることになるっす。黒田くんの言った言葉が大切なんだ。このボランティアとしてのヒーローは後まで続く魔王のヒーロー像の元となり、以降はレッドたち他のヒーローの思惑とは離れて、一人行動するようになっていくっす。主人公、ナナ、の命運をかけたヒーローとの最終戦では迷わず彼の側に立つが、立ちはだかったピンクに相性の悪さもあって重傷を負わされてしまうっす。駆けつけた主人公、ナナ、の行動により、かろうじて黒の博士の手で改良されたヒーロー用の妨害音波発生装置を手渡すことには成功。その後のエンディングでは消滅、または存在は残るものの主人公、ナナ、の記憶を消し、すき焼きを連れて一人ヒーローとして活動を続けるが、グッドエンドだと魔王は生存し主人公、ナナ、の記憶にも残り、ヒーローとして活動を続けながら主人公、ナナ、とも会っている、というルートがある彼女キャラっすね。主人公が私のことを覚えているルートは本当に感動できるんだよね。おすすめだからやってみてね。真央ちゃんの可愛い顔も見れるっすね。その後のパワポケシリーズでもたびたび登場しており、パワポケ10でハヒーローの格好をして、パワポケの悪の組織であるジャジメント、大神の両方を相手に戦いを繰り広げている人物で、パワポケ11でハヒーロー集団のリーダーとして登場、パワポケ12でハ重傷を負って再起不能になったっすけど、最後の作品であるパワポケ14では再びヒーローリーダーとして登場し、パワポケで一番最大の戦いである、カタストロフを防止する戦いでもヒーローたちと力を合わせ、カタストロフ発動を阻止した重要人物になっているっすね。パワポケの世界では、私は重要人物なんだね。そうっすね。でも7から14まで重要人物ってのがすごいっすよね。パワプロでもなかなかないっすよ。ヒーローだからこそシナリオに組み込ませやすかった存在なのかもね。パワポケは戦闘があるっすからねー。その可能性が考えられるっす。以上、今回は真央ちゃんの紹介的な感じの動画でしたっす。まだまだ真央ちゃんについての考察はできるので、その都度させていただくっすよ。今度はもっと詳しい部分をお願い。了解っす。それじゃあ結論っす。ブラックとは芹沢真央が変身した姿であり、本来の姿は人間体である芹沢真央。パワポケシリーズでも後半のナンバリングで登場し、最後の戦いでも重要な役割を果たした。7主人公のクレヨンの絵によってこの人物は登場したって感じっすね。そうなんだ。名前の由来もわかったし、私のことがちょっとわかってきた気がする。当時はブラックの中身が女の子なんて思ってなかったっすね。でも、中身が女の子ってわかると見方が変わるっすよねー。今度は別のヒーローを紹介して、そうすればみんな喜ぶから。了解っす。それじゃ、なんだか静かな人でしたっすね。
でもそこが真央ちゃんの魅力なんでしょうっすね。パワプロアプリでも実装されたし、皆さんもぜひプレイしてみてくださいっす。それで箱の動画を終了させていただくっす。それでは、さよならっす。